皆さんこんにちは、モーニング娘。24の石田あゆみと牧野まりあと岡村ほまれです。8月14日に74枚目のニューシングル、なんだかセンチメンタルな時の歌最強をリリースしました。なんだかセンチメンタルな時の歌、こちらはつんくさんの作詞作曲となっています。センチメンタルなあなたに寄り添ってくれるし、きっとね共感できる部分がたくさんあると思うので、歌詞を考えながら聴いていただけると嬉しいです。はい、そして最強はですね、このタイトル通り最強なモーニング娘。が見れるし聴けちゃうということなんですけれども、うん、はい、ラップもありフェイクもあり、本当に盛りだくさんの内容となっています。もう自分最強だって思いたい時にぜひ聴いていただけると嬉しいです。さてカラオケということで、はい、カラオケ普段行きますか？私はですね、モーニング娘。にやっぱり加入してから一人でバースデーイベントをやったりとか、はいはいはい、カラオケで、そう、あ、カラオケで聞いてバースデーイベントをやりますとか、はいはい、でコンサートでこの曲を初めて歌いますっていう時に練習のためにカラオケに行く。あ、なるほど、そう、ありがとう。よくそうなんです、カラオケで歌の練習をさせていただいてます。ありがとうございます。そうか、楽しむもあるけど練習の場でも、うん、そうなの、一人で大熱唱できるから。私も全然音響とかめっちゃ良くないですか？そうなの、私もで、ちょっと照明とかもさ、うん、ちょっとこう出たりするから、はいはいはい、いつもお世話になってます。ありがとうございます。私カラオケに行ったら絶対歌うって言って、もしかしてパート2、小林幸子さんがね、デュエットなんですけど、でもデュエットする人がいないんですよ、うん、だから一人で行ったり、うん、まあ、おばあちゃんと地元にいた時はね、行って二人でデュエットしたりとか、うん、結構ね、デュエット好きですね。演歌とかました。そうだね、マリアちゃんはそういうの好きだもんね。そうなんですよ。そしてこの新曲も、うん、私たちの新曲もぜひカラオケで歌ってほしいなと思うんですけど、はい、はい、うん、いいですか、私からぜひ。あの歌い方のコツ、あー、ぜひちょっと知りたい。なんだかセンチメンタルな時の歌、ちょっと歌うの難しいなって思ってるそこのあなた、あなた、あのですね、レコーディングの時に私たちは、はい、暗い部屋で一人で独り言のように歌ってって言われたんですよ、うん、だからまあさっき石田さん言ったみたいにライティング変えて、確かにちょっと浸りながら歌うのも結構この曲の世界観に入り込めるんじゃないかなと思います。ちょっと早口だけど、うん、なんか焦らないで歌って大丈夫なんだよね。ゆるもかいな、一言ゆるもかいな、やけに重いな、一個ずつ大きいな、伝わってるかな、はい、ぜひ歌ってみてほしいですね。お願いします。そしてあの歌だけではなくて、はい、ちょっと振り付けを真似してほしいところがあるんですけど、こちら最強で、うん、皆さん簡単なので、この最強で悪いかとか曲の最後、最後サビの最後だね、キーワードがあるんですけど、うん、そこで右肘、左肘、右肘、つかめパッパッ、これです。右肘、左肘、だけ右肘掴んで、パパ、フェリズムどうやってやるんだっけ？ドゥドゥドゥ、最強で悪いか、おーい、カで開きます、カで開きます、カで開きます。それもあの、はい、簡単なのでね、こちら歌いながらぜひ踊っちゃってください、うん、お願いします。楽しいね、みんなで踊ったら、はい、そしてみんなで踊るといえば、モーニング娘。は秋のコンサートツアーが9月14日から34公演発表されています。この秋ツアーをもって私次第には卒業を決めているのですが、こうみんなで歌って踊れるこの最後のツアー13人で駆け抜けたいと思いますので、お時間ある方はぜひ遊びに来ていただきたいと思います。で、そのライブなんか楽しかったなって思ったその気持ちでまたカラオケに来たら、うん、なんかいつもよりうまく楽しく歌えちゃうかもしれませんね、はい、はい、ぜひお楽しみください。以上、モーニング娘。24の石田あゆみと牧野まりあと岡村ほまれでした。最強。